放題始まりました、アマチュアチャンネル。さあ、はい、藤川先生にお越しいただきます。はい、藤川空です。はい、今日兄弟医学部行くそうで。いや、入院ですね。はい、そうですね、はいはい、ということで再び入院ということで、はい、兄弟医学部再び入院し兄弟医学部行くみたいなタイトルですか。もうわけわかんないです。もうわけわかんないですけど、いや、まあ本当兄弟の医学部もう通ってはいるの。もう通ってます、病院で。そうです、まあいろいろね言われて、あの前はね入院した時は目のやつだったんですけど、はい、今回はそれよりもだいぶ厄介なやつですね。まあまあ前、あんまり言えないんですよ。そうですね、まあ、前から聞いてはいたんで、なんでまあだからこそ、はい、いろいろ言われてるけど、やってんじゃねえ、なるべくまあ好きなことをして、バイトであったり俳優であったり勉強もそうだけど、好きなことをしてやっていってほしいっていうのが、まあずっと私の願いだったので。ああ、はい、ありがとうございます、はい、それぐらいのレベルの病気なんで。まあまあちょっとだから本当に今杖ついて歩いてるんで、本当にこれはあの嘘でも何でもないですから、す本当に、いや、いいよ、本当に杖ついて歩いてる状況だったたし、まあ握力がね今ないからね。右手が8で、うん、左手が 6.5 とか。8キロってこと？8キロ。そうだから勉強するにもやんなきゃ。ありがとうございます。そうそうそう、これ本当に杖ついて歩いてるから。はい、これ何のマークなんですか？ヘルプマーク。ああヘルプマークっていうの。電車とかでよく。ああそういうことね、はい。はい。アナウンスされるやつ。はい。なんで本当に。はい、これ本当に杖ついて歩いてました。え、これ右手に持つってこと？これ右手にこうやって、はい、そうこうやって、はいはい、歩いてましたからね。杖ついてそれぐらいで、杖をついてないともう歩くのもきついんでしょ。あ、きつい。だからちょっとね、まあまあまあ前々から聞いてはいましたが、はい、だんだんちょっとそれがまあまあまあと入院で、だって入院の期間も分かんないでしょ。はい、あの一応目安で1ヶ月って言われてるんですけど、うん、もっと伸びるかもしれないし、うん、もういつ退院できるかわかんないみたいなって言われてるぐらい。なるほど、結構まあ難病的なもんではあるってことですね。はい、まだ、はい、そうですね、ってことなんですけど、でも受験どうするの？4問やります。おい、そこは即答。4問やりきります。おい、やりきるのすげえ。勉強はどうしてるの？今ちょっとあの体調が悪くて、うん、12月も実は何回か入退院を繰り返してて、うんうんうん、年明ける前に、退院して、でまたすぐ入院するんですけど、うんうんうん、もう全然、はい、勉強できてなかったんですけど、うんうん、そんな中よく酒をよく酒を飲んでいたな。でも飲んでないとやってられない。飲んでないとやってられない。え、でもバイトどうすんの？だってバイトできなくなっちゃうじゃん。1月の期間はもうとりあえず休み、うん、だってイタリアンレストランなわけで。はい、でこうさ運んでこうやってやんなきゃいけないわけじゃん、あれって。はい、それができないってことだよね。もうできないです。当たり前だよね、杖ついてる状況だし、それは持っていけないもんね、当たり前だけど。はい、なるほどね。あ、そういう状況になってるわけですね。え、で結局医学部を目指してやってるってこと？はい、やってます。まだ一応その勉強まあ滞ってはいるけど、そのなんか指導とかは受けたりしてるの？はい、あの可愛い、はいはいはい、先生に受けて、それ、はい、週1ぐらい？そうですね、でも今12月1回しか受けれなくて、うん、ああそういうことね。でまだ1月も1回もまだできてないので、うん、ほうほうほう。今英数やってんだっけ？はい、英語とする。英語はどうなの？その後進んだの？はい、ぼちぼちっていう感じです。うん、と単語帳あれやつだもんね、赤いやつ。あ、赤いやつはもう終わってて。 あ、終わったんだ。あの、でっけ、ターゲット1900。ああ、ターゲット1900に行ったわけですね。はい、うん、それでも、あれはもう覚えてきた単語は。はい、ある程度は。なるほど。で、次の段階としてあれやってたじゃん、英文解釈は。英文解釈も、はい、やってます。入門70だっけ、やってた。はい、青、うん、まあ、まあ青色だよ、うん、青色の。解釈はどうなの、進みは。S とか V とかは、まあもうその辺は、はい、取れんの？あ、微妙なんだ。はい、多分微妙。まあだからね、これぼやかしちゃいけないって松村さんに動画で怒られてたじゃん。はい、ぼんやり言っちゃいけない、はっきりさせるって言われてたじゃん。はい、賛成。解釈70。え、どれぐらい前、何まで進んだの？
ホームページとか暗証的な一通り今終わって一通り終わったの結構難しいよ一周とりあえずやって、うん、まあ二周目やってて、うん10番台、うん、はい文法は特にやってないあまだ解釈と単語ってことやってるのは、はい、なるほどねそこで、まあ、どれぐらいできるようになってるのかっていうことだけど、まあ、入門70で難しすぎるかもしれないけどね、はい、下のレベルに下げる可能性もあるんじゃないかなと思いますけど、まあで国語とかやってないです数学ってあ国語じゃなくて今数学やってて、うん、1A やってるんですけど、うんうん、なんだっけあの単語中じゃねえ単語中じゃねえあの参考書楽しくなるじゃなくて楽しくなる数学そんな名前元気が出る数学あ元気が出る元気が数学じゃない元気が出る数学ね元気が出る数学はどうですかやってみて数学はもともとちょっとだけ得意だったんでちょっとに変わったぞこの間この間得意だったけどちょっとだけ得意だったんだけどちょっとだけ得意だったけど元気が出る数学だぜ、はい、やってみて、うんはい、分野ごとに分けて何週かしてっていう風にやってて、うんうんうんはい、徐々に進んでるっていう感じあなるほどね今はどのあたりほらそうぼやかしたら怒られるからここやってるっていう、ね、今のまだ全然やってなくてまだ全然やってなくてやってないっていうのはあの12月、うん、体調崩してたんで、うん、それしてるわけじゃないはい、どこまでだったっけまあまあまあ、はい、ドクターストップちょっとかかって、うん、まあまあまあそうね一旦それはそうだったからでもまた最初数と式とかからやるってこといやこれ定着してるので定着してるんだ、はい、それのあと何因数分解とか因数分解ができますなるほど、はい、2次関数はちょっと苦手なのであじゃあ因数分解展開とかはできるってことですかあできますなるほど2次関数そうね、はい、じゃあそれが今の、数学の状況ってことねはいでもそれでじゃあ一旦入院して4月ぐらいからまた始めるって感じまあでも1ヶ月だったらまあ2月、まあ、1ヶ月だったらまあ2月からなんで、うんうん、でも入院期間中多分暇になるんで、うんはい、ドクターストップかからなければやります、うんなるほどね、だから入院中も動画撮るって言ってたもんね、はい、言ってたんで前から、はい、4人部屋なんですけど撮れんの4人部屋撮ります大丈夫なのそれって病院ってそもそも OK なのダメだったら撮れないんですけどダメだったらそうねまあ、レントとか治験でやってたもんね治験ってわかる治験ってあの実験台になるやつ薬のあれで取ったりしてたけどさなるほどじゃあそれが今の状況ということですねはい、はい、じゃあ再び入院するということですのでそれが終わったら、医学部目指して大丈夫な医学部お金かかるのにバイトできなくなっちゃったらどうすんの退院したらまた再開するのでああなるほどそれでってことね、はい、ちゃんと治療受けてうんわかりました。じゃあそういう感じでやっていくということで、はい、応援してあげてください。はい、ということで吉川さんにおいでいただきました。はい、ありがとうございました。吉川さんのチャンネルも貼っております。ああ、登録お願いします。ゲームやってんじゃねえ。TikTok でやってたんだ。ゲームやってんじゃねえ。なんか TikTok だ。